これは朝でご飯ではないんです。お昼ご飯なんです。ちょっと朝ご飯、朝ご飯ね、甘いもの食べたいんですよね。でもご飯も食べたいんですよ。ってなるとなんかお昼ご飯が朝ご飯みたいになりがちなんですけれども、美味しいブリを買えましたので塩焼きにしました。あと味噌汁は春菊です。で玄米、今日は炊きたてです。でもずく、フレッシュなもずくも手に入れたので、ちょっとお醤油とポン酢がなかったのでお醤油と黒酢にしてみました。あとは納豆です。これもお醤油だけかけてます。いただきます。シトーレンです。今年初シトーレンはイコールさんです。マールシュとかブランデーでしっかり漬け込んである、フルーツとかをねみたいなのですごい楽しい。もう大好きですね。きっとゆっくりいただこうと思います。今年はシトーレン何個食べれるかな。イコールさんのシトーレン初、ちょっとこぼれたものをペロッとしただけでも結構美味しかったです。楽しみ。あとはリンゴです。あとは熱々のブラックコーヒーです。いただきます。ごめん、ちょっと毛が乱れてた。なことない。なことなかった。お前ちゃん目についてるよ。おはようございます。パフェに見えますか？バナナヨーグルトです。あ、でもこのソースみたいなのはアガベシロップをかけてます。でこの前にはもう、紅茶を飲んでいるのと、あれだ、カリフラワーのポタージュもいただいております。でちょっと焼き菓子というか食べようかなと思ったんですけど、ちょっとその前にヨーグルトとバナナ食べようと思って今撮ってみました。いただきます。
前戸くん忙しそうだな。これはこちら焼き菓子、さっき言ってた梨なんですけど、ちょっといただいた焼き菓子です。バナナ入ってそうな感じもするな。美味しそう。コーヒーと一緒にいただきます。マダム、マダム、マドウくん今年初枕の上のマドウくんです。気づいたら枕の上にいました。今日は2回も布団の中入ってきました。枕なんで乗ったんだろう。枕カバーを変えたっていうのはありますけど、それが良かった。まああんた、まあまだおはよう。まだおはよう。ねえ。うえ。まーくん。まあ。あ。まあ。おは。ちょっと隅っこすぎへん、まーちゃん。お子ちゃんといてな。お子ちゃんといてよ。端っこすぎへん、まー。ギリギリやんか、あんた。ギリギリやんか、あんた。あんた、乙女切ろ。まーちゃんがね、指するときに私の手で踏みってするんですけど、爪がもう、ギャル。ギャルすぎて、伸びすぎて、痛い。痛いっていうか、くすぐったい、ちょっと。切ろうね、あんた。切らしてくれるか。切らしてくれるか。かわいい。かわいすぎる、マドウくん。